第三章。銭形平次はガラッパチを連れて時を移さず、お南戸町の一色家に乗り込みました。一子綾之助が癖者につけられたとすると、隠れてこそこそ探索する必要はなかったのです。道庵はご典医ではありませんが、上様のお声がかりで、万一の場合は城中にもお呼び出しがあって、連外から糸幕を引くことなどがあり、待ちいながら名字帯刀を許され、お南戸町に門戸を張って江戸三名医の一人と言われるほどの人物でした。早く妻に死に別れて、家族は一子綾之助とその姉のお絹の三人きり。お絹は父の仕込みで、女ながら本草学に詳しい上、世に優れて美しく生い立ちましたが、父道庵の注文が難しいので定まる縁もなく、二十歳の春まで白葉の美しさを山の手一円に歌われております。乗り込んでいった平次も、何から手をつけてよいのか見当もつきません。昨夜四つ時分に麹町三丁目の雑穀屋で、山の手切手の武元と言われた伊勢屋宗兵衛から急病人があると籠をつらせて迎えに来たので、道庵は取るものも取り合えず、その籠に乗って出かけましたが、後から薬箱を持って行った下男は狐につままれたような顔をして戻ってきました。伊勢屋には病人も何もなく、道庵を呼んだ覚えはもちろん、風邪薬を買ったものもないのに、松のうちから薬箱を持ち込まれて、もってのほかの機嫌だったのです。さてはと気のついたのは、もう真夜中過ぎでした。父道庵が不思議な医者殺しの三人目の犠牲者に選ばれたとわかると、お絹綾之助の師弟はいてもたってもいられません。師弟打ち合わせた上、弟の綾之助が銭形の平次を訪ねたのは、その明くる日の昼ごろ。平次は柳原で殺された伊藤三流の始末もついていないので、お面の安の縄張りを承知の上、二つ返事で飛んできたのでした。籠は町籠でしたかと平次お絹に引き合わせてくれると、挨拶も抜きにこんなことを聞きます。町籠のように仕立ててきましたが、後で気がつくと道具も人足も思いのほか立派だったようでございます。お絹は取り乱した中にも妻女らしく、はきはき答えました。二十歳というにしては少し老けた方ですが、十分美しいうちにもなんとなく理知的なところのある娘でした。絹の島物は少し普段着に贅沢ですが、ときめく流行り者の娘としては騒ぎの中にも良いたしなみです。提灯の門は？それも見ませんでした。もっとも昨夜はあの風で、手ぬぐいで提灯も包んでも不思議はなかったのでございます。平次はうなるばかりです。親分、お願いでございます。一日も早く探し出してください。希少もののお絹も平次の手を取らぬばかりにこう言うのでした。門弟たち出入りの者一通り調べましたが、何の手がかりもありません。往来で籠を見かけた人を探すことなどは時も時、正月三日の江戸の町でも思いもよらぬことです。そのうちに松が取れて、世間は次第に静かになりましたが、道庵の行方は見当もつかず、平次もすっかり腐ってしまいました。平次、
医者殺しの下手人はまだわからぬか。一色同案の雪形熾烈になったことは殿中のお噂にまで上ったそうだよ。与力の笹野新三郎は平次を激励するともなく、こんなことを言うようになりました。恐れ入りますが、もう3日ばかりお待ちくださいまし。一時逃れと分かっても平次はそういうより他には言葉もなかったのです。挑戦として八丁堀から帰ってくると、これも真剣に心配しているには相違ありませんが、物に遠慮のないガラッパチが、早分しっかりしておくんなせ、世間じゃそう言ってます、銭形のもタガが緩みはしねえかってね。江戸中の医者が種切れになった日には全く風邪もしけねえことになりますぜ。バカ野郎。平次はムズムズするほど腹を立てましたが、さすがにガラッパチも殴りもなりません。第四章。おやぶん、一色道案が帰ってきましたぜ。何？さっき御納戸町を通ったから、ちょいっと覗いてみると、一色の家は盆と正月が一緒に来たような騒ぎだ。そら不思議だ。とにかく行ってみよう。平次はすぐ飛び出しました。もう5つ過ぎ、夕方から吹き始めた名物のからっ風に頬も鼻もちぎれて飛びそうな寒さですが、平次の探求心はかえって火のごとく燃え盛ります。おやぶん、早い足だな。そんなに急がなくったって大丈夫だよ。一色道案は向こうからカゴで送り届けられたんだから、当分消えてなくなるわけよね。無駄を言わずに歩くんだ。だって考えてみると、あっしはまだ飯にもありつかねえ。無駄も言いたくなるじゃありませんか。第一、助かって帰ったにしちゃ、あの医者の浮かねえ顔が消せねえ。なんだと？一色道案はうちへ帰ってもろくに物も言わず、土壇場に据えられたような陰気な顔をしているのはどんなわけでしょうねえ、親分。それは不思議だ。何か不敬司祭があるんだろう。急ごうぜ、八。だがね、親分、あのお絹さんとかいうお嬢さんは亭主な器量だね。それにしっかり者で学問があって。わかってるよ。そんなことを言いながら、二人は鉄砲玉のように一色道案の門をくぐりました。中はガラッパチが言ったように、盆と正月が一緒に来たような騒ぎ。平次はガラッパチを門弟たちの部屋に残して、とりあえず一色道案に会ってみましたが、困ったことに誰にさらわれて10日の間どこに隠されていたか、そのことに関する限りは一言も漏らしません。平次親分、留守中は大層お世話になったそうで、お礼の申し上げようもありません。おかげで無事に帰ってきましたが、いや、聞いてくださるな、どこに何をしていたか、そればかりは言えません。一度話が急所に触れると、分別臭い五十男の坊主頭を深々と八畳の襟をうずめて、谷氏のように押し黙ってしまうのです。平次はいろいろ手を尽くして問い試みました。娘のお絹も見るに見かねて口を添えますが、一色道案の顔は困惑にこわばるだけで何の役にも立ちません。そりゃ了見違いじゃありませんか。悪いことをした覚えがねえなら、言うも言わぬも勝手と思いなさるだろうが、世の中はそれじゃあ取りません。お上の方には本草学者を三人もかどわかしたのは、いずれ毒でも漏らせるつもりだろう。大きなお家騒動でも始まるか、でもなきゃ謀反を企んでいるやつがあるに違えねえと、こんな噂もあります。万一謀反人に加担して、見聞きしたことも漏らさずに
大事なことが起こったときはどうなると思います？そのとき一人や二人腹を切ったところで申し訳が立ちましょうか？旧族根絶やしになってからでは悔やんでも追いつきはしません。平治の言葉は急所をつきました。謀反と聞くと一色道庵はさっと顔色を変えて静かに辺りを見回しながら、申しましょう、こちらへ。言葉少なに平治を別室に導き入れ、改めて辺りに気を配ると自分の胸に手を置いてほっとため息をつきました。第五章。平治親分、私は世にも不思議な目に遭いました。おかげで本田良博、伊藤三吕母、両先生が殺された事情もよくわかり、私もない命と覚悟をしましたが、不思議なことで命を助かり、どうやらこうやらここへ送り返されました。しかしいつまた連れて行かれるか、このまま虫のように撃ち殺されるか、それさえわからない心細い身の上です。一色道庵の話は怪奇を極めました。こうです。正月三日の晩、伊勢屋宗兵衛からの迎えと言ってきた籠は、道庵を乗せると厳重にタレを下ろしてめちゃめちゃに駆け出しました。お南戸町から麹町三丁目までというとほんの一息で駆けつけるはずですが、ものの半時余りもぐるぐる回って、これはおかしいと思った時はまるっきり見当もつかぬ家の前、深い木立の中の一軒家、それはちょうど大名の下屋敷の離れといった小さいが隙を凝らした家の庭先へ担ぎ入れられていたのです。驚く一色道庵は声を立てるいとまもなく、その縁の上へ引き上げられました。辺りは深い木立、右も左も大きい屋敷続きで、少しぐらい声を出したところで誰も救いになどは来てくれそうもない場所だったのです。やがて気がつくと目の前の障子は左右に押し開かれました。正面には唐金の大火鉢へ銀の網の上から手をかざして50年配の立派な人物が座り、脅迫に持たれたまま簡達な微笑をさえ浮かべてこっちを眺めているのでした。はっと声を立て呼ぼうとすると左右の手を取って引き据えられました。一色道庵、よく参った。苦しゅうない、即答を許すぞ。それからしとねを取らせい。主人は応用に言って人に反抗させぬ微笑、持って生まれた圧倒的な微笑を送るのでした。やがて主人は手文庫の中から多頭に包んだ錦の袋を出し、その中を探って薄黒い梅干しほどの丸薬を取り出しました。道庵、ここまで来てもらったのはこれのためじゃ。何日と日限は切らぬが、できるだけ早くこの丸薬と同じものを作り、その処方を書いてもらいたいのじゃ。褒美は望み次第取らせるが、万一しくじるとそのまま返さぬぞ。道庵はひやりとしました。本田良博や伊藤三吕はこの丸薬と同じものを作りかねてそのまま殺されてしまったのでしょう。よいか道庵。いいも悪いもありません。道庵はその不思議な丸薬を取り上げて思わず胴震いをしました。丸薬は作ってから何十年経ったかわからないほど古いもので、目で見鼻で嗅いだぐらいではとてもその処方がわかりません。その丸薬は手元に7つある。一つだけは噛んでも砕いても構わぬが、その代わり同じものを作らなければならぬぞ。よいか。主人はそう言って何のわだかまりもなく
にやりとしました。一式道庵はそのままそこに留め置かれて丸薬の分析に没頭しましたが、7日経っても10日経っても両伯三両が解いたよりたった2つの違った原料を発見しただけで、相変わらず残る2つ蜜は年数のために変質して何とも解きようがなかったのでした。林の中のいおりは大きな屋敷と柿一つ隔てただけで、日頃2、3人の武家とすごいほど美しい女と下女が2人いるだけ。主人はそれっきり姿を見せませんでしたが、待遇は実に至れり尽くせりで、一式道庵に何の不自由もさせません。10日経ちました。久しぶりで伊織を訪ねた主人の前へ、一式道庵の示した丸薬の成分というのは、人参、松の甘皮、ごま、翼翼人、肝臓の5つ身だけ。人参と翼翼人の分かったのは手柄であったが、その丸薬は七味を合わせて作ったものじゃ。残りの二味は何であろう。主人は大機嫌でこう言います。恐れながらこの丸薬を一粒拝借してお南戸町の自宅にお返しくだされば、心長く研究を重ね残る二味を相違なく見つけてまいります。道庵は恐る恐るこう言うのでした。ここでは何分道具薬品などが揃いません。いかがでございましょう。それでは一応南戸町へ返すといたそうか。その代わりこのことも一言も漏らしてはならんぞ。その丸薬の秘密、向こう1ヶ月の間に解き終わったら合図をいたせ。早速向かいの者を使わすであろう。よいか。固い約束。道庵はめでたく自宅へ帰る嬉しさに、何もかも承服して送り返されてきたのでした。